あれ閉まってんのかな。あ、9月19日月曜日臨時休業やって。9月19日月曜日7時59分、平野ビーチです。台風14号。サーフィンしよう。嘘。多分。四万十川の河口です。気のせいやったのか。今なんか。いや、波偉い時サーフィンするです。あそこで波から人が見えたわやけど。いや、入ってる人おるかもしれんで。俺も入りよったやもん、前。まあ、あんな抹茶っちゃになったら入らんけど。みんなやっぱり見に来よんよね。四万十大橋です。さっきからずっと一緒の車に出会うの。いや、マクドナルド買いに行ってんじゃん。かもしれんね。あ、閉まっちゃう。あれ閉まってんのかな。あ、9月19日月曜日臨時休業やって。マクドナルド閉まってる。これ四万十川でここで菜の花がいっぱい咲くとこなんですけど。何？喋ってええねんで。水がここまで来て、まあひどい時はここ下まで来るんであれなんですけど。
うすぐそこまで水が来ておりますね、これは。怖い怖い。洗車機通りよあ、本当や。ね、わ、すごい使っちゃうことあ、いけんやんか。ね。ここまで水が来てること？そういうことやこれ行かん方がいいねや。ね。ねえ、止まったらえらいこっちゃんね。こう行ったら映るかな、撮れるかな。わ、わわわわわ、ないやんこれ渡ろうとしたら楽しい、すごいね。渡れへんよ。原型がないやん。沈下橋どこや。佐賀の沈下橋、沈下してる。あ、やっぱり波が高い。あそこやないか、今ゴミがいったとこ。多分三郷の沈下橋。ないやろ、ないと思う。もうすぐそこまで来ちゃうやん。どこで。あ、ダメダメ、ねあそこで U ターンする、え。一応ありや、ここまで水が来ております。危険なので退散です。もっともっと雨がすごい降ったらもっと上まで上がってくること。そうやね。橋がどこだが。やめとこう。あれは4区やけん行けるけど、それもリフトアップしてるもん。U ターンです。波打った。いや、これ以上先へ進むことができません。帰宅後ですね、つなぎ目から少し雨漏りがしております。まあログハウスなんでね、仕方ないんですけれども。サブくん大丈夫？台風やけど大丈夫？